京本も京本というプログラムをやるようになりました。でその時にハッと気がついたら遅いんです。もうここから今度京本プログラムやった時には京本が次の喋り手に見えるようになっちゃえばいい。でそうしたら閉めたもん。もう俺は育てていくっていうのも一つの自分の役目だと思ってますんで、何やともあれ本気出しにしてる、これ育ってもらわないと困る。また育ってあるも人柄だから、あいつ絶対管理者持ってるはずだから、あの優しさはまだ男じゃないから。だから記憶だけでは見てはいけないし、感情感知力を養ってもらいたいと思うと少々くぐり抜けなきゃならないための目指すことがあります。あれこの人もくぐり抜けてきた人だと思う。安倍大臣さん37歳、しかし今翔子さんがいらしてこの人がやってくれる限り、まあ、お任せだと思うした和歌山翔子って人はあの文字を見たってなまなかな優しさやなまなかな態度で書いてます。やはりどうも予想、そして3階の高山さんという方、これ一緒にやってらっしゃって、楽奏をやってらっしゃって、合わせて雅工房、雅は漢字じゃなくて、あえてひらがなでもなく、カタカナにしています。少し日本、もともと雅という文字が自信になっているところから物を教わってきて、その文字がお好きな本になった方からいただいて、自分たちもできる限りそこへ近づけるような、次の人間を育てられるような大きな仕事ができるようにと、一緒に歩いていくのではなくて、あとを一生懸命歩いていこうと思います。その軸を一本置くことによって、性格の演出も変わるというような仕事もさせていただいているような気がして、これはこれでやりがいのある仕事ですと。営業は午前10時から午後8時、とにかく、私の勉強部屋に入ったら、よかった、コピーではない。
を褒めるんですね。そして縦にこう褒める、それから花を褒めたり、まあ、利休は秀吉を迎えるために全ての朝顔を振ってたった一本だけに取ってしまった。秀吉は秀吉の呼釈な真似をする、むしろそれに腹を立てたんだ。まさに秀吉を褒めるんですね。あの狭いところに全ての時間があるというものがあるというのが世界で、利休はこんな真剣なものでなっている、こうあるだけで違うもんですね。やはり限りも着物も同じで着物がやっぱり重ねていくと良いものが悪いものが長いかどうかじゃないですね。だからよく私は好きじゃないけれども数字を取ってもって見ていて、私はこういうの嫌だなと思ってもだから鑑定だってまずいなと自分の持ってるものを考えてもらったものを見てもらってもらってたまにはマシンと思うんですよ。北海道に来てますからお出になったら失礼なこと申し上げてもらいなさい。でも値段ってどうするんですか。今まで本物だと思っていたのに本物だとそんなに高いきますか。だから自分はそう思ってたんじゃないですか。今までここを嫌だと思ってたのは本物だと思っていたのに嫌だって怖い幽霊みたいだって破いたみんなのホステスさんがいますよ。私こっちの方のセンスがいますどうこうしてるんじゃこれとお前もう何万だよ、これはもうざっと見たって15以上あるんだからすごいよって、まあ、トムセンサー大きな絵描いてましたから、これすごいやつだよ、それより怖いんだもんって言ったこのセンサーがあります。お金ではないんだ、私はこんな青い薄くやる女の子いらないんだ、まあ、であれじゃ大きいっていうのも乱暴ではありますけど、ありますけれどこの方が正直だと思いますね。地面歩いてもって残ったら汚い茶碗だなと思ったら、実はこれは主の茶碗ですなって今こっちの周りでいい仕事してますねってわーキャーって喜ぶという感覚は私にはわからない。自分が本物だと信じればいいじゃないか。だったら人生どうするの、誰かにあんたの人生偽物だって言われたらがっくりくるのかい。そんな弱い生き方って、だから器や物でそういう風に一喜一憂するなんてのはどうも私は揺らいでるな、寂しいなと思うんです。コロナ禍にはヒロちゃん病気で戦いながら、ヒロちゃん家には私の描いたエロ漫画ばっかり置いてある。でもあれは本物なんだもんな、あなたにとってはそれは命だろ、どんな高価な絵よりもいいわけだ。でその横に松風さんの書版だ、これすごいですよね私筆で描いた新人の絵ですよでも松風さんそういうのが正直でいいよね、でも絵もいけるよ、絵いきねえよでもねこれもこれも作ってないから、ここなんですよ。そうすると本物は読み物になります。偽物も偽物として最初から作ってくれるで、本物を買ったら売れてないから売れてなくたらその頃から本物書いてるんだから。この安倍大臣としては三重県に生まれて昭和4年の時に亡くなった父親のことをほとんど覚えてない。あとは母親が一人で育ってたけど、